も。来るがいい。我と天に照る日に秘策あり。毛利の秘策？心の暗雲晴れませぬな。明けぬ夜は訪れる。聖を邪魔なし。あやつはただの絶望だ。やっぱ俺進む道間違ったな。怖くてたまらねえのに心が踊る。言っていきなりめいて咲くって何かもさようなら。みんな死んでいく。痛くない。それでいいわ。あの者が倒された次の策を考慮する。自分で仲間目を開け。恋の行方を尋ねやこられ。そうなったら俺は遺憾の意を表明する。花を倒るの。倒ってしまうのね。忠義ならば下本の誰にも劣らぬ。天を焦がして燃え落ちろ。Thank you.
怖い顔をしてる。どうしたの？案ずるな。我らとて元就様の思惑は分からぬ。腹を喰らう若の猫。それぞ照日の大鏡よ。天津氏の力にて全てを焼き尽くせ。ああ、鏡が攻撃してきた。陣を奪取しろ。勝者を止めるのだ。あなたに位置をあげる。だから教えて。意志なき鋼で守りきれるとは思っておらん。未だ日輪に眠りし、それだけのこと。策で挑むことだ。貴様らに勝機はない。貴殿、拙者の剣を受けられるほどの鍛錬を。お守りくだされ、ナムハチ万代菩薩。俺にできるのはとっておきの悪口言うくらいだぜ。位置を競って、みんなみんないなくなる。奪われたか。皆の者、陣を取り戻し光を収束させよ。いざ勝負。貴殿と拙者の一騎打ちなり。行くぞ。指示を聞き逃すなよ。祝言を。さまよい入れ、そこの宿。貴様は拙者を怒らせた。ただ一つの失策よ。行け、カラスキの御旗を掲げよ。どうか再び織田の天下を。せなや震わせ胸痛き。怒らないで。なる戦はここからか。気を引き締めよう。あなた離れ。
れて閻魔様。くだらぬ相手だ。捨ておくなよ。え、は、は、行くぞ。敵軍に報いる一死となるまで。恋の行方を尋ねやこられ。兵よ、百万一心にて勝てれ。散るは物の符、逃げるは民草よ。乱れたらダメってが言っていたわ。時を殺し、我は時を乗り越えてきた。貴様にその道のりは分かるまい。進め、天月の友柄どもよ。今こそ白日のもとに我が名を記せ。定められた才能を貴様には傾かぬ。あなた強くなったのね。怒らないで。そんな構えで大丈夫か。ここにいるよ。ならばいざ。死して当然、それだけの覚悟で臨め。御意にございます。我が頭上の大鏡を脱するか。どうしてアーも中国にこだわるんだろう。皆の者、ここは一つ拙者に任せ。貴様には我が英知の半数も理解できない。俺の人生に必要な策聞いてみてえぜ。腹を食らう赤の猫。問答はいらぬという顔だな。どういけ。不愉快極まりない。夜の彼方に失せよ。開け根の刻、根の社。
く迎えた所要の時、邪魔はさせる。織田豊臣の世は過ぎた。今や我が意のままよ。自分で仲間目を開け。あなた離れて閻魔様、怒らないで。この世すべてを悪鬼とすれば、永劫に敵はない。長き乱世に一人の豪将を育て抜いた。三陰三陽を制するまで立ち止まりはせぬ。忌避して危機があり、皆今は天下など得ずともよい。300年、後のように毛利家は生き返る。俺は誰よりも悟く脅威であった。閻魔様、